クロスは12号車、グリーン車は11号車、自由席は1号車から5号車です。なお、全車の禁煙です。まもなく14番線、阿蘇間、まもなく13番線からその600号東京行きが発車いたします。ご乗車になりましてお待ちください。帰ります。